BGP。 あー気持ちいい。あ、 BGP グッズくん、グッズくんだって、ぼちくんグッズプロジェクトですけども、このコーナー今週から新展開に突入します。なんとこの度、この梶裕貴の独り言とルルドプレミアムマッサージクッション 3D もみとのコラボ商品の発売が決定いたしました。その音です。これ聞こえますか、うっすらね。今こう 3D のこのもみ玉が気持ちよい感じで動いてくれているところでございまして、あ、それで入り口、あの吐息が漏れてしまいました。すごく気持ちいいです。僕今だから癒されながらお話ししておりますが、皆さん、ルルドプレミアムマッサージクッション 3D もみをご存知でしょうか。もしかしたらね、女性の皆さんはご存知かもしれませんけれども、まるで人の手で揉まれているかのような指圧感を体感できるマッサージ、それを体験することができるクッションでございます。そしてどのあたりがコラボになっているか、皆さん気になっているところだと思いますけども、皆さんがこのマッサージクッションで癒されているところに僕の声が流れてまいります。まあ、とはいえクッションに内蔵しているわけではなくですね、クッションはそのままルルドプレミアムマッサージクッション 3D もみなんですけども、それに付属してくる、まあ、小型のスマホよりちょっとちっちゃいぐらいかな、の機械から僕の声が流れてまいります。何が聞こえてくるかと言いますと、この番組梶裕貴の独り言の取り下ろしの癒しトーク、テーマをね、癒しに絞ったテーマトークをやらせていただいておりましたり、さらに番組オリジナルキャラクターぼっちくん、こちらぼっちくんの書き下ろしショートストーリー、ぼっちくんのドラマが描かれるのは初めてですよね。我らが作家諏訪さんが書き下ろしてくださいましたショートストーリー、こちらが入っております。癒しのテーマの方は一つじゃございませんね。そして、このぼっちくんのエピソードの方もある程度連続した物語ですので、いろんな形で楽しんでいただけるんじゃないかなと思います。結構なボリュームでございます。マッサージクッションはね、そのままプレミアムマッサージクッションでございますので、ぼっちくんの形をしているわけではないんですけれども、もうそんなことを忘れちゃうぐらいめちゃくちゃ気持ちいいので、ぜひ、僕もこれ実はプレミアムクッションいただいちゃいまして、体感してめちゃくちゃ気持ちよかったので、お母さんにあげちゃいました。なので僕久しぶりにこれを体感して、今あげなきゃいやいや、お母さんにね、癒しを与えたいわけでございますけど、本当にそのぐらい気持ちいいので、ぜひ皆さんにもお手に取っていただきたいわけでございますけれども、このマッサージクッションのマッサージと、そして癒しのトーク、ぼちくんのショートストーリーで、心と体で両方から癒されてほしいななんて思っております。そんなこちらルルドプレミアムマッサージクッション 3D もみですが、本日よりアテックスダイレクトで予約がスタートします。価格は税抜き 14,000円でございます。カラーは3色で、ピンク、ライトグレー、ネイビーブルーの3色です。こちらカバーの色っていうことですよね。はい。そして今後このコーナーはしばらくの間は癒しをテーマに皆さんからのメッセージを募集したいと思います。皆さんが癒される場所、物、時間、こちら教えていただけると嬉しいです。そちらを僕が紹介しつつ、皆さんと一緒に癒される時間をご提供できればなと思っております。メールの宛先はkaji@joqr.net です。皆さんからの癒しのメッセージお待ちしております。そしてここでマッサージクッションで有名なルルドからお知らせです。累計販売台数1000万台突破、そして発売から10周年を記念したモデル 3D もみの登場です。これまでの技術を結集して、深くて広い立体的なもみ心地を実現したマッサージクッションを作りました。リアルなもみ心地とヒーターのぬくもり、それはまるで背中をマッサージ師に揉んでもらっているよう。使い方はあなた次第。椅子やソファーに置いて使うときは上下をひっくり返すだけで揉む位置と感覚が変わるので、背中と腰、お尻のコリを狙ってほぐしてくれるんです。寝そべりながら使えば首や肩に、床に置けば太ももやふくらはぎのマッサージもできちゃいます。皆さんの毎日をいろいろなシーンで癒してくれるマッサージクッション、詳しいことはルルドで検索してみてくださいね。というわけで以上 BGP でした。梶裕貴の独り言、
この時間はマッサージクッションのルルドがお送りしました。